タイムアップの極意はドライバーがどれだけその車を信用できるかだ。1% でも信用できるパーセンテージが上がっていくとドライバーってそこに行くから。だけどブレーキが不安、レフのトラクションの入り方が不安、あるいはノーズの入り方が不安になるとやっぱりそのパーセンテージは下がっていく。下がってきたところでアタックをかける。だから本当にこの2002年モデルの SXGT っていうのは俺にとってはすごくバランスいい。あらゆる面で行っちゃえって思わせること。だからやっぱりスポーツサーキットに限らずタイムアタックすることはやっぱりそのドライバーにどれだけ安心感を与えられる車だっていうことが重要で、基本は運転手が車をねじ伏せるんじゃない。車の性格を知ってドライバーがそう合わせて乗ってあげる。その日のタイヤとそのサスペンションと車のレフの引き方で全然ノーズの入り方違う。その車に対してじゃあ俺が合わせてあげるねっていう一体感で、タイムアップの極意はドライバーがどれだけその車を信用できるかだ。1% でもこう信用できるパーセンテージが上がっていくとドライバーってそこに行くから。だけどブレーキが不安、レフのトラクションの入り方が不安、あるいはノーズの入り方が不安になるとやっぱりそのパーセンテージは下がってきて、下がってきたところでアタックをかける。だから本当にこの2002年モデルの SXGT っていうのは俺にとってはすごくバランスがいい。あらゆる面で行っちゃえって思わせること。だからやっぱりそのスポーツサーキットに限らずタイムアタックすることはやっぱりそのドライバーにどれだけ安心感を与えられる車かっていうことの方が重要で、基本は運転手が車をねじ伏せるんじゃない。車の性格を知ってドライバーがそう合わせて乗ってあげる。その日のタイヤと